はい、こんにちは。カッチカチやで。小豆島の漁師浜湯です。今日はですね、徳島県の漁師さんからハンマーやペンチ、正確にはこれはニッパなんですけど、そういうものを使わないとね、割れないほど硬いカニをいただきました。でそこでは赤ガンチで、正式名称は遠光ガニっていうカニなんですけど、まずはその捕獲シーンがありますので、そちらをレッツゴー。はい、それでは日英丸さんのペンチがないと食べられないカニさん、赤ガンチの捕獲シーンを見ていきましょう。おそらくなんですが、これは底引き網の類かなと思います。それではまず網を全身で入れていきます。網となんかフロートがついてますね。で網が全部入って、で太めのロープです。太いロープが入っていきます。で太いロープが入ったら、それらを外してですね、左右にあるなんか重りか広がる受けかフロートか、ちょっとどっちかわからないんですけど、それに両方くくって、さらにそれを落としていきます。それを海に入れて、またさらにね、これ細いワイヤーですね。ワイヤーがずっと伸びていって、船はひたすら前進しています。そしたらこの状態でしっかり網が広がって、おそらく底についた状態で引っ張っていきます。でどれぐらい引っ張ったかちょっと分かりませんが、網が上がってきました。これだけのねお魚、いろんなお魚が入ってます。それではウィンチ周りをガチャガチャ触りまして、網をクレーンっていうのかな、なんていうんだったかな、それで上げていきます。ガレットじゃなくて何だったかな、忘れちゃった。じゃあ袋、こちら魚入ってるのをちょっと手前ほどいて、でここで揺らして一気にジャーッとね、なんていうの、ジッパーをビャーってやって開いていきます。でたくさんのお魚が出てきました。何やら細いアナゴのような魚が入ってるんですけど、よく見るとアナゴではないような気もします。なんとかアナゴっていう種類なのかもしれません。ちなみに場所は徳島県の海です。じゃあなんかこの貝掘りみたいなので仕分けしていきます。でなんていうあんこうなんでしょうね。なんか変わったようなあんこうがいたりとか、ここから見える限りエソとかガンゾウビラメ、そしてこれはサーラの頭ですね。なんでサーラの頭が入ってるんでしょう、謎です。でその他仕分けしていくと、新しいものが出てきました。ホウボウですね。ホウボウとさまようことからホウボウ。いやー、同じ瀬戸内海、瀬戸内海っていうのかわからないんですけど、同じ海なのにね、この場所変われば本当違うものがたくさん取れて、見ていて大変面白いです。でついに出てきました、こちら赤ガンチでございます。正式名称が遠光ガニっていうカニなんですよ。これはまた後ほど説明いたします名前についてはあまり触れないでおきましょう。これ後から言いますね。でその後も 2,3 匹取れて4匹と、どんどん取れてます。ただね、たくさん取れるかっていうとこれぐらいですね。じゃあこれを送ってくれました日英丸さん、ありがとうございます。はい、というわけでその遠光ガニがこちらです。非常にね爪が長いのが特徴。短いなと思ってふんどし見たら、ふんどしがやっぱ丸かったんで、こちらはですねやっぱメスですね。1匹だけメスが混じってる。はい、でこちらの遠光ガニなんですが、サルガニって書いて遠光ガニって読むそうで、なんか形がね猿の顔に似ていて赤みを帯びているらしいからなんですが、どこが猿の頭か言われたらちょっと微妙なところではありますが、やっていきたいと思います。で今日はこれをボイルとカニ飯と味噌汁、この3点でいきたいと思います。レッツゴー。はい、じゃあやっていく前に観察していきますね。はい、でこちらが遠光ガニさん、湯がく前からすでに、殻は赤いですね。でここだけちょっとピンクのこんな感じで、口の感じとか、ここらの感じは普通の渡りガニとそう変わりはありません。でさっきも言ったんですけど、メスのカニはふんどしが丸くて爪がね短いです。で今回のカニをくれた日英丸さん曰く、爪を、基本食べるそうで、あんまりねこっちの頭の方は食べないそうです。なんかあんま食べるとこがないらしい。でこちらの殻をハンマーで割って食べるぐらい殻がね硬いんですよ。で本当に硬くて、もうこれぐらいの力入れても全然砕ける様子もなく、もちろんね手で思いっきりやっても全く無理。ハンマーでやってやっとひびが入るぐらい。はい、じゃあ鍋を用意して、まずボイル用のカニを入れていきます。ちょっと大きな2つですね。はい、でカニ味噌汁用にちょっと分解してみましょう。まず爪を割って、ここ割るのは簡単に割れますね。
でここも取る。お、結構簡単。じゃあこんな感じで全部の足を分解していきます。はい、じゃあ爪と足が全部取れたんで、これこのまま鍋の中にドカッと入れておきます。だしですな。でせっかくなんでちょっと生のまま甲羅を割ってみましょう。同じように開けて、あ、味噌が入ってる感じがあるね。どうかな。あおお、なんとも言えんな。これなんやろ。謎の、うわ、めっちゃ何これ。すっげえトロトロや。うわ、すんごいこれ見て見て見て。まあ見えないんですけど、こんな感じです。なんかトロッとしてる。で身の方はこんな感じで、確かにねあんま食べるとこなさそうですね。まあ、とりあえずエラ取ってで割ってみましょう。めっちゃ硬いわ。身の方が潰れる。よいしょ。でこんな感じでちょっと嗅いでみます。若干なんか泥臭いかなっていう感じ。ちょっとだけ、まあ、ちょっとだけね。でせっかくなんでもう一個も。これちょっと黒いですね。やりすぎちゃったかもしれない。はい、でじゃあこれも入れて水を加えます。もう浸かるぐらいで火にかけておきます。はい、じゃあ次カニ飯を作っておきます。あらかじめ 180ml 水を入れたやつにこちらの赤ガンチを加えていきます。まあ浮いとるけど大丈夫で、ここにいつもの追いがつおつゆですね、こちらを15か20ぐらい、まあ、もうちょっと気持ち入れてもいいや。でこちらお塩ですね、こちらをパラパラパラと加えていきます。はい、そしたらこちらをセコセコセコとこちらの炊飯器の中に入れて、でもうつけてたんで、こちらメニュー選んで急速のとどす。はい、じゃああとは待つだけなんですが、ネットで調べたところなんか各記事によっては食用でないとかねもう書かれてたんですけど、まあ味噌汁にすると頭の部分もいけたっていう漁師さんもいるらしい。で今回徳島県の漁師さんすだち酒も入れてくれました。これうまいんでこれもまた後でいただきます。ありがとうございます。はい、じゃあカニも湯がかったのでオープン。はい、じゃあボイルしたの取り出していきます。よいしょ。色はなんだろう、ちょっとカニっぽくなりましたね。はい、それじゃあボイル塩香ガニ完成。はい、でも味噌汁も、いい出汁が出たので、まずここにほうれん草入れていきます。ネギがなかったんで緑がちょうどありました。で軽く火を通して、で次丸米味噌で、分量は色と相談してください。でまあこれぐらいで一旦保留。はい、じゃあ米も炊けました。見ていきましょう。オープン。おお、うまそう。あ、めっちゃすっげえカニの匂いがする。でちょっと持ってチチチチチでカニを取り出していきます。爪が開いとる。でこれもなんかアクみたいなのが出てますね。はい、じゃあちょっと身をねほぐしていきたいと思います。硬っ。おお、おろろろ熱い。で本当にねこれで割ることは無理なのはもちろん、歯で割ることもいけた。歯でいけました。まあただ歯がね壊れそうなぐらい硬いんでニッパで割っていきます。まあでもこれぐらい割ったらあとはねこうやってほじくり出せるね。お、身が出てきた。こんな感じ、身が取れました。まあ、確かに身入りはなんかちょっと少ないのかな。で若干水っぽくも見えます。で身が取れました。でせっかくなんでもう一個ハンマーで砕いてみましょう。ハンマーで砕いて身に殻が入らないようにのけて、で出していきます。はい、こんな感じ。はい、で今度は付け根の方をやっていきましょう。ニッパーでこの関節切って、でどうしよっか、ここら辺割っていこうか。ドーマンガザミもそうだったんですけど、こういう子たちってね途中で取れるんですよね、殻が。分かったことはめちゃ大変。身が取るのがめちゃ大変です。はい、じゃあ頑張って全部取っていきます。お、綺麗に取れた。
もう結構慣れたら綺麗に取れますね。で足はねもうほとんど取れないので、これはちょっと諦めて中からちょっと取れるか見ていきましょう。これ味噌どんな味なんやろ。この味噌はね実食の時にちょっと食べます。こっちから取れるか。ここの殻も硬いんですよ、めっちゃ。簡単に割れない。2つに入り組んでますね。これちょっと取れそうにないな。かじります。かじってしゃぶり出す。あ、ちょっと泥臭いよね。中はやっぱあんま食べるもんじゃないのかもしれない。ちょっと泥臭いね。はい、じゃあなんとか身がねほぐれ出したので、まずこちらの米をついで、おこげもついてうまそうですね。でこちらにカニの身をのせます。遠光ガニでしそをのせて、ですだちを飾り、で今日はなんとなくウニもちょっとのせます。こちら冷凍1パック1000円のウニです。楽天市場から買えます案件でもなんでもない。はい、というわけでこちら遠光ガニのカニ飯完成。はい、じゃあ最後に味噌汁ですね、こちらもついでいきます。はい、というわけでこちら遠光ガニのゆったり道楽温泉お味噌汁完成。はい、それじゃあ高騰プリー。はい、こちら遠光ガニ定食の完成。遠光ガニ飯とボイル遠光味噌汁です。それじゃあ次よ始めようか。はい、それではいただきます。でもちろんこちらの料理にはせっかくいただいた徳島のすだち酒いただきます。でせっかくなんでストレートで。はい、それじゃあ乾杯。久々に飲んだけどやっぱうまいね。はい、じゃあまずはカニ飯、すだちをちょっと絞って香りを移して、でせっかくだからウニさんはちょっと後で、でこちら最強のカニご飯いただきます。これはうまいわ。ほんまになんかね、今まで食べたらどのカニ飯とも違う風味。カニなんだけどザ・カニっていう風味かっていうとちょっと違うんで、ちょっとこれ難しい。ただねめちゃくちゃうまい。濃厚なカニの味がする。本当に香りもね全然臭くないし、このカニ飯はマジ最強です。僕これ1000円でも全然払って食べます。でも実際1000円じゃ効かんと思うけどね、これだけのしたら。で次は可愛いカニ味噌汁。はい、じゃあゆったり休んでるとこ悪いんですが、ちょっと離れてください。いただきます。うまい。カニのうまみは出とるし、カニの風味も出とるしうまいんだけど、飲んだ時に若干中の身食べた時のような泥臭さみたいな的なものをちょっとだけ感じる。ちょっとすだちを入れるといいかもしれない。すだちを入れてでいただくと。ダメだ、これは消せないわ大概普通の人だったらここでやっぱすだちの方とかって言うんだろうけど、消せないこれは。だから頭の方は入れん方がいい。このおかにさんはどうしてもねちょっと気になる。僕はただね味はほんと美味しい。はい、じゃあ最後にボイルガニということでハンマーで砕いていくんですが、その前にここちょっと取って、これはまあカニの骨みたいなもんですね。で砕いていきます。ではぐっていって、で身を取り出します。はい、じゃあものすごい水っぽいですがいかがかでしょうか。はい、ではいただきます。めちゃくちゃ身は確かに水っぽい。ボイルっていうのもあるんですけど、ただね今食べて思ったんが、途中味見したやつよりちょっと塩辛いんで、これもしかしたら脱皮してすぐかもしれないんで、ちょっともう一匹割ってみます。ありえんぐらい水が出たんで多分ね脱皮して間もないと。ほらこっちの方がやっぱ水っぽくない。やっぱ身の詰まりというか身のしっかり感がさっきより全然いいから、多分ねこっちはいいカニ。じゃほら身の濃さとかうまみ、さっきの感じと全然違う。うまい。ただやっぱり他のカニと比べると若干味劣りするのかなっていうね、そういう気もしないでもないですね。じゃあちょっとこのまま、中の味噌をいただいてみましょう。
こいつは臭くないぞ。これもまた臭いのと臭くないのがあるのかな。いただきます。食べれないですね。中はちょっと食べれない。足だけです。なんとも言えん。泥とも違う。いや、今回はなんといってもカニ飯がやっぱうまいですね。せっかくだからこのウニと、ウニない方がうまいですね。これぐらいやっぱ際立ってる、このカニ飯のうまさが。これも匂いさえ慣れてしまえば味はいいので。でもちろんすだち酒が合う。はい、それではあとはゆるりと。ごちそうさまでした。はい、皆様いかがだったでしょうか。赤ガンチ、遠甲ガニっていうカニなんですけれども、身自体も美味しいし、何よりカニ飯が最高にうまかった。ただこっちのね、中の方はちょっとで匂いがあって、食べるのには若干難儀するかなっていう感じでした。皆さん本日もご視聴ありがとうございます。送っていただきました日英丸さんもありがとうございます。それでは皆さんまたお会いしましょう。See you next time. バイバイ。